一人ぼっちだった。いつか友達が欲しいってずっと夢見てた。フレンチトーストだ。ノアです。エンジェル学園に通っている半人前の天使です。今週はずっと晴れでっち。でも来週は一転して。よし、準備 OK。 学園の生徒はみんな二人一組のペアを組んでいます。私のペアは天使なのに悪魔って呼ばれているんとくん。なんで人の上に立ってるんだろう。悪口言われて返り討ちにしたらしい。怖い。目合わせちゃダメだよ。んとくんと出会って2週間。んとくん大丈夫？最初は不安だったけど。君に心配される筋合いはないな。僕が大丈夫じゃない時なんてこの先一度もない。頼りがいがあってちょっと優しいところも知って。へえ、相変わらずすごいな。これからもっと仲良くなりたいなって思うんだ。今日は何するのかな。はーい、みんな静かにしてくださいでっち。今日からみんなに挑戦してもらう課題はこれでっち。友達の木。飼育組クラス全員の力を合わせて一本の木を育ててもらうでっち。と、友達の木？友達？なんだろう。実はこの木は成長するのに特殊な栄養が必要なんでっち。特殊な栄養？それはズバリクラスメイトとの友情。クラスメイトとの仲が良くなればなるほど友情パワーを感じ取ってぐんぐん成長するでっち。クラスメイトはライバルであると同時にみんなの学園生活を彩る学友でもあるでっち。ペアでイリゼを目指すのも大事でっちけど、ぜひこの機会にみんなで育ててクラスメイトとの仲を深めてほしいでっち。どうすればいいの？仲良くできるかな。ライバルなのに。毎日水やり忘れないようにでち。友達。生前はただ憧れるだけだった。あの子治らない病気でいつ死んじゃうかわからないから、友達にならない方が悲しまなくて済むよ。関わらない方がいいよ。でも一人だけ。じゃん。でもこの木を育てても得点にはならないんだよな。じゃあ育てる意味なくね。そうかな。僕たちの友情パワーで木が大きくなるなんてすっごく素敵なことだと思うけどな。楽しそうだし、みんなで育ててみようよ。うおー、キラ君の言う通りだよ。頑張ろうぜ。うすごい、キラ君の呼びかけでクラスが一つに。キラ君についていけばクラスのみんなと友達になれるかも。私たちも協力しよう。んと、嫌だ。僕は友達なんかいらない。好き勝手に過ごしたいし、他人と歩調を合わせたくない。だいたい得点になるわけでもないのに。頭脳、運動神経、センス、容姿、声、全て完璧でいずれ神になるこの僕と、大した取り柄もない間抜き天使村の愚かな村民どもが友達になれるわけないだろ、バーカ。さーて、間抜けどもはほっといて次のテストに向けて勉強でもするかな。